でしょ。すごいね。淀川より上がるよ。淀川でも1時間。1時間ぐらいか。1時までじゃん。9時まで。7時半からやだ8時半ちゃう。1時間ぐらいか。9時までかと思う。LINE もくれんのか。魚柄だった。して、魚。何これ？桜？ね。花火多いね。ね。